ダニエルの預言、1000年後に現れる、石とイスラム帝国の台頭。預言者ダニエルは、その夢の中で、いかにして偶像崇拝の帝国を打ち砕く、石を見たのでしょうか。そして、その預言をどのように理解していたのでしょうか。ダニエルが預言し、数世紀後にイエスが弟子たちに再確認させたこの内容は、旧約聖書における預言者ムハンマド、彼に平安あれとイスラム共同体の到来に関する最も重要な預言の一つです。元司祭のアブドゥル・アハド・ダーウードは、この預言を人類最高にして最後の使徒の到来に関する、最も素晴らしく明確な預言であると評しています。ダニエルは夢の中で、地上に君臨する巨大な帝国を詳細に目撃しました。そして、不信心な帝国を崩壊させる、石が現れるのを見たのです。彼が見たのは、西暦7世紀半ば、西暦640年頃に現れ、諸帝国を席巻する一神教の偉大な民の姿でした。西暦7世紀半ばとは、正統カリフ時代の最盛期に他なりません。ダニエルはこの出来事が起こる1000年以上も前に、この光景を予言していたのです。ダニエルの予言の背景。かつてエルサレムは、ダビデやソロモンといった預言者たちが統治し、純粋な一神教が栄えた偉大な都でした。しかし長い時を経て、イスラエル人の間に偶像崇拝と腐敗が広がりました。神は彼らへの恩寵を取り消し、他国による捕囚の身となることを告げました。そして紀元前5世紀、ネブカドネザルによるバビロン捕囚が起こり、イスラエル人はバビロンへと連行されました。その捕囚の地バビロンに、聖書における偉大な預言者の一人、ダニエル、彼に平安あれがいました。イスラムの伝承によれば、後にサハーバ、預言者の教友たちがトゥスタルの地を征服した際、ホルム山の宝物庫で、1000年以上経っても遺体が全く朽ちていない一人の男を見つけました。彼こそが預言者ダニエルでした。トゥスタルの人々は、雨が降らない時に彼の寝台を外に出すと、神の許しによって雨が降ることを知っていました。サハーバたちは、この件をカリフ・ウマル・ブン・ハッターブに報告しました。ウマルは人々が彼を崇拝の対象にする、試練に陥るのを防ぐため、夜のうちに13の墓を掘らせ、その中の一つに彼を埋葬させました。この時、ダニエルの枕元からは、未来の出来事を記した一冊の書が見つかり、ウマルの元へと送られました。現在もユダヤ教、キリスト教の聖書の中に含まれている、ダニエル書こそ、その預言の書です。驚くべきことに、この書はカリフ・ウマルの時代、すなわちイスラム共同体による諸帝国の征服を予言していたのです。ダニエルは、いつかこの民、ムスリムの手によって自分が埋葬されることを神に願っていたのかもしれません。ネブカドネザル王の奇妙な夢。ダニエル書は、バビロンの王ネブカドネザルが見た奇妙な夢から始まります。当時のバビロンは、現代でいうアメリカのような超大国でした。王はその夢に心を乱され、眠れなくなりましたが、その意味を理解することができませんでした。王は賢者、占星術師、魔術師たちを呼び集めましたが、彼らにこう命じました。私の夢の内容を言い当て、その上で解釈を示せ。さもなくばお前たちの解釈が真実であると信じることはできない。巨大な像の崩壊。ダニエルが解き明かした4つの帝国とイスラムの勝利。王の要求は、夢の内容を言い当て、その上で解釈するという不可能なものでした。この驚くべき条件を前に、賢者や占星術師たちは誰一人として口を開くことができませんでした。そこで、捕囚の一人であった預言者ダニエル、彼に平安あれが呼び出されました。彼は神に祈りを捧げ、啓示を受けた後、王の前に立って言いました。王よ、あなたが求めている秘密は、賢者や魔術師、占い師には到底解き明かせません。しかし、天には秘密を明かされる神がおられ、この終わりの日に何が起こるかを王に示されました。私は、あなたが夢で見たものをお伝えしましょう。ネブカドネザル王が見た夢の正体。ダニエルは王が見た光景を語り始めました。王よ、あなたは夢の中で、巨大な像を見ました。その像の頭は純金、胸と腕は銀、腹とももは青銅、すねは鉄、そして足の一部は鉄で一部は粘土でした。あなたがそれを見ていると、突然、人の手によらずに切り出された一つの石が現れました。これこそが、数世紀後にイエスが語った、隅の頭石の正体です。つまり、人間の力ではなく、神の意志によって現れる存在です。その石は、鉄と粘土の足に当たり、それを粉々に砕きました。すると、鉄も粘土も、青銅も銀も金も、すべてが打ち砕かれ、風に吹かれるもみ殻のようになりました。しかし、像を打ったその石は大きな山となり、
全地に広がったのです。歴史が証明する4つの帝国と、石の解釈。ダニエルは、この夢が4つの帝国の攻防を指していると説きました。黄金の頭、あなた、ネブカドネザル王、バビロン帝国です。銀の王国、あなたの後に起こる、あなたより劣る第2の王国メド・ペルシャ。青銅の王国、全地を支配する第3の王国、アレクサンドロス大王のギリシャ。鉄の王国鉄のように強いが、内部分裂を含んだ第4の王国、ローマ帝国。ダニエルは続けました。これらの王たちの時代に、天の神は一つの王国、イスラムの使命を立てられます。これは永遠に滅びることがない王国です。その主権は他の民に渡されることはなく、これらすべての王国を打ち砕き、それ自体は永遠に続きます。あなたが、人の手によらずに山から切り出された石を見たのは、まさにそのためです。予言の実現。この完璧な説明を聞いたネブカドネザルは、ダニエルの前にひれ伏しました。ダニエルが自分の見た夢を寸分違わず言い当て、その深遠な意味を解き明かしたことに驚愕したからです。そして驚くべきことに、この予言は一字一句違わずに歴史の中で実現しました。歴史上に君臨した4つの巨大帝国が衰退した後、7世紀にイスラムが登場しました。イスラムはこの強大な帝国軍を打ち破り、偶像崇拝を駆逐して、世界に一神教の光を再建したのです。これこそが、全地を埋め尽くした、不思議な石の真実です。ダニエルの幻、4つの獣と、人の子、イスラム誕生の実現る予言。ネブカドネザル王の夢は象徴的でしたが、預言者ダニエル自身が見た夢は、より具体的で詳細なものでした。天使が彼に直接その意味を解説したため、これがイスラムの台頭と預言者ムハンマド、彼に平安あれの出現を指していることは疑いようがありません。4つの獣、歴史を動かす4つの帝国。ダニエルは、海から4つの巨大な獣が上がってくるのを見ました。第1の獣、バビロン小格好ワリコロンワシの翼を持つライオン。第2の獣、ペルシャ小格好ワリコロン3本のあばら骨を加えた熊。第3の獣、ギリシャ小格好ワリコロン4つの翼と4つの頭を持つ豹。アレクサンドロス大王後の4分裂を象徴。第4の獣、ローマ小格好ワリコロン非常に強く、恐ろしく、10本の角、10人の王を持つ獣。第11の角、真理を歪める王。ダニエルがその10本の角を眺めていると、その間から、小さなもう1本の角、第11の王が生えてきました。この王は、3人の王をなぎ倒し、神を冒涜する言葉を吐き、宗教を歪め、一神教徒を迫害する最も邪悪な存在として描かれています。人の子の出現と昇天の予言。4つの帝国が過ぎ去った後、ダニエルは驚くべき光景を目にします。見よ、人の子のようなものが天の雲に乗ってきて、日の至る者のもとに進み、その前に導かれた。これは、預言者ムハンマドのイスラーとミューラージュ、夜の旅と昇天の明確な予兆です。彼は天へと上げられ、神のお前に至ったのです。そして、彼にはすべての民、国、国語の人々が仕えるべき、永遠の権威と栄光が授けられました。彼の王国、イスラムは、審判の日まで滅びることはありません。意図高き方の生徒たち、ムスリム共同体。天使はダニエルにこう説明しました。これら4つの獣は、地上に起こる4つの国である。しかしその後、意図高き方の生徒たちが国を受け継ぎ、永遠にその国を治めるだろう。この生徒たちこそ、一神教を再建し、信仰のために奮闘するムスリム共同体に他なりません。時期の特定、350年の謎。ダニエルは、あの邪悪な第11の王による支配がいつまで続くのかを問いました。答えはこうでした。彼らは一時期、二時期、そして半時期の間、彼の手に委ねられる。聖書の解釈において、一時期は100年を指します。つまり、100年プラス200年プラス50年350年間です。歴史を振り返ると、ローマ帝国、第四の獣において、キリスト教の教えが大きく歪められ、三位一体説などが確立されたニカイア公会議、西暦325年から約350年の地、まさに西暦7世紀にイスラムが誕生し、真の一神教が再興されたのです。この石であり、人の子である預言者が率いる生徒たちは、邪悪な王の国を打ち破り、神の方を全地に広げました。ダニエルが1000年以上前に見た夢の通りに、歴史は動いたのです。